毎度セイディです。 KOF98 アルティメットマッチオンライン実況ありましょう。いや、昨日からね、挨拶を変えてるんですけどね、毎度にしてるんですよまあこの挨拶もね、最初は慣れないんですけど、まあそのうち慣れるやろうっていうことでね、僕がドラキーからセイディに変えた時もかなり違和感があったんですけど、もう数ヶ月したらね、もう2ヶ月ぐらいかな、2ヶ月ぐらいでもうだいぶ浸透したんで、まあ挨拶もね、毎度にしていこうと思ってます。まあそんな中、今回の動画は、前ね、2日目ですね、で限定宝箱見ますけど、104サーバーどうかな、まあ昨日よりは、かなり回ってますね。やっぱり前のポテンシャルを見てから、結構回してる人がね、増えたっていう感じで、昨日全然人気なかったんですけど、今日はね、割と回ってるんで、30位が2000ポイントですけど、まあいつもより人気はないんですけど、いつもよりというか、人気キャラに比べると人気はないんですが、まあそれでも結構回ってるなーっていうね、まあそんな感じですけど、で今回ですね、この前なんですけど、敵の無敵解除の能力についてちょっとね、話したいことがありまして、で昨日鬼ザコリュウさんと対戦した時にオロチクリスが2回無敵解除されてなかったんですよ。まあ昨日の段階ではあんまり気にしてなかったんですが、よくよく考えたらね、2回解除しないってだいぶやばいなと思って、もしかしてまたバグってるとか思って、一応前のね、その1000倍特許の能力、無敵解除っていう能力は2回までは確定で、解除できるはずなんで、この前がね、場にいれば相手の無敵を解除するっていう能力なんで、それが1回しか発動してないのってだいぶやばいなと思って、昨日の動画をね、見返してみたんですよ。そしたらですね、もうこの動画のタイトルにもあると思うんですが、なんとね、イグニスを解除してたんですよね。で、イグニスの解除って、イグニスが人力を使った時、一発目の時に無敵状態に入るんですけど、あれはあくまでも攻撃を受けて無敵状態に入るんで、まあ、要は相手のターン中に、こっちが殴られてる時に無敵状態に入るから、その状態っていうのは解除できないはずなんですよね。前の能力見ると、味方、行動開始時に解除するっていう能力なんで、攻撃を開始してからは解除できないはずなんですけど、そのイグニスが、解除されてたんですよね。で、僕の昨日の戦い見ていただいた方わかると思うんですが、イグニスが、3ターン目にね、落ちたんですよね。で、えらい早いなと思ってたけど、それね、無敵解除されてるっていうのもあって、3ターンで落ちてたんですよ。なので今回の動画は、イグニスの無敵状態を解除できる条件ですねっていうのを、昨日の動画を見ながら、見直しながら、解説していこうと思います。これは昨日出した動画の戦いなんですけども、これでですね、イグニスが2ターン目にその前によって解除されてたんですよね。2ターン目開始直後にこのザコリュウさんのターン開始時にされてたので、だから先にオロクルよりもイグニスが先に、解除されてたっていうことになります。で、前の2回あるうちの1回目はイグニスに入ってたっていうね、ことになりますね。ちょっと見ていきましょうか。で、なのでね、まあオロクリ以外にも解除できるっていうのが判明したんで、まあもちろんそのオロチシェルミーとかディオロンが主にと思ってたんですけど、それ以外にも効くので、まあ、どういう状況なのかっていうのをちょっとね、見ていこうと思います。まあでもこの戦いで思ったのはね、やっぱ再起あかんなって。再起入れてたらもう人力がどんどん増やされていって、相手に結構それがやっぱ厳しいなってね、思ってます。再起はやっぱアタッカーとして役には立ってるんですけど、結局人力増やすんやったらあんまりね、意味ないし、まあその辺をね、どう考えるかにもよるんですけど、まあ、僕はやっぱ再起はね、やっぱまずいなって感じましたね。で、ここ次ちょっと見ててくださいね。ここで MIA ストライカーによってイグニスが無敵化するんですが、即解除されてるんですよ、これ。今のちょっとリプレイ出しますね。はい、今の現象ね、分かりましたかね。あれ、即解除されたことによって、このターン、本来イグニスは無敵なんですけど、ダメージ受けまくってますよね、これ。
ほらダメージ入りまくってますね。でこれでも前の、無敵解除の能力1回使ってるんで、あと1回しか解除できないということになるんで、その残りの1回をオロクリに対して、使ったっていうのが昨日のね対戦結果なんですけど、ちょっとそれもね、このまま見ていきましょうか。これは3ターン目なんですけども、僕のオロクリがもう HP ないんで、このザコリュウさんの攻撃、このヤシロの攻撃でオロクリが倒れます。ほんでこのターンで僕が復活して、その返しのターンで前の無敵がね発動するっていう感じなんですけど、ちょっとね見ていきます。ちょっとカットしました。僕のターンですね。もうすぐこれでオロクリが復活するでしょ。復活してまあ、ここは普通に、いつも通り戦っていくんですけど、この返しのターンでオロクリが無敵になるんですよね。でちなみにこれまだ3ターンなんですけど、イグニスがねもういませんからね。やっぱ無敵解除されてることもあって、イグニスが早く、落ちてるっていうね状況にもなっています。でギースの後サナチョウね、サナチョウ打って、でこの返しのターンでオロクリが、無敵になるんですけど、それを解除できるっていうのがこの前の、能力ね。これ透明になってるでしょ、今グレーになってるでしょ、グレーになってるんですけど、ここでまた色戻るんですよ。でこれできっちりこうやって無敵解除して、ボーンってやられたっていう感じなんですけど、でこれでもう2回をね使い切ったっていうことに、なるんですよね。じゃあこのままちょっと見ていきますけど、あの前の無敵解除の能力っていうのは2回だけなんで、2回しかできないんで、じゃあ次のオロクリ無敵もう1回ありますよね。僕もう1回復活できるんで、その時は、どうなのっていうとこですけどね。ちょっと見ていきましょうか。マイちゃんね、必殺で、マイはね思ったよりやっぱ火力出るんすよね。武器なしでこのダメージやったら、これ武器来たらほんまにえらいことになるなっていうのがね昨日の戦いで感じてます。でここでオロクリが復活して、これ僕のターンですね。僕のターンなんで、この僕のターンが終了直後に、オロクリが無敵化します。でイグニスを早いこと解除してるんで、この2回目の解除が、できないんですよね。でそれをちょっと見ていこうと思うんですけど、さあギース打ってオロクリ打ちますね。なんでこれオロクリに対して解除したいんですけど、まあ、イグニスをね解除してしまったっていう感じにもね思うんですけど、まあ、その辺の見解っていうのをちょっとね話していこうとは思ってます。これ見ていてください。オロクリが透明化するんですよ。ここで無敵化してこれを解除できてないんですよね。本来ならこれを解除、しなあかんじゃないですか。2回をオロクリに使いたいっていう感じなんですけど、イグニスに1回使ってもうてるからここで解除できてないっていうね状況が生まれてます。でイグニス1回目解除の時は結構ね見にくくて分かりにくかったんですけど、このオロクリ2回目解除できてない時点でもうイグニスが解除されているのが確定っていうことになるんで、まあ、その証拠というかねそれを見せるために、今ここまで見せてるんですけど、まあ、こういう感じでイグニスが解除されたっていうことになります。お完璧にイグニス解除されてましたよね。であれなんでああいう状況が起きたのかというと、ST によってあのイグニス、MIA ねザコリュウさんの MIA の ST によって無敵状態に入ったんですが、 ST が出た時点で味方ターン開始時っていう認識になってないんですよね。だからその後 ST が出た後、血脈がガーンってこう発動するじゃないですか。あの後から味方ターン開始時っていう扱いになるので、ST までは味方ターン開始時っていう扱いになってないんですよね。でこれはねバグなのか仕様なのかちょっと分かりにくいんですが、まあ多分ね仕様やと思うんですよね。あの血脈が発動するタイミングって ST が出てきた後やから、血脈が発動するタイミングもちろんね味方ターン開始時じゃないとおかしいんで、だから血脈が発動するまでしてからね、してから味方ターン開始時っていう扱いになりますから、要は ST の攻撃によって無敵状態に入れた時は前で解除できる可能性もあるっていうことになります。でそうなってくると結構ね状況が変わったりすることもねあるんですよ。例えばハインのスタンバイなんかは、攻撃を受けた瞬間スタンバイ状態、透明状態になるんで、さっきみたいにこの ST によって攻撃された時にスタンバイ入るとその前の無敵解除が範囲を選択することも全然あり得るっていうことになります。まあ、範囲使っててオロクリ使ってる方って結構いると思うんですけど、そういう場合は範囲が優先的に選択されるかもしれないっていうね状況が生まれます。でこれはね前側としてはね、まあ、どうなんかな、やっぱデメリットの方が多い気もするんですけど、オロクリに向けたね
オルクリのためにその能力使ってほしいのにっていう感じもあるとは思うんですけど、ただねメリットもあるなと思って、それ何かというと、今後この強いキャラがいっぱい出てくる中で、まあ、マイとかの登場によってね、オルクリはやっぱ外す人がね結構増えると思うんですよね。でオルクリを外していくと、今のところこのオルクリに向けたアンチなんで、新しいキャラが無敵持ってなかったら全然この前のこの無敵解除っていう能力が役に立たへんやんっていう風になってくるんで、その場合は今後1年ぐらいはねいるであろうイグニスに対してあの無敵解除が有効になるんで、まあ、結構限定的ではあるんですけどね、 ST で、ダメージを取って無敵にしなあかんっていう条件はあるんですけど、そうなった時に前で無敵解除できることになるから、さっきの、動画の戦いね、昨日の戦いですけど、僕のイグニス3ターンで落ちてる理由の一つとして、その無敵解除されてるっていうのがね結構大きな原因なんですよね。なのでマイを使ってる人ね、オロクリをこう2回解除せえへんかったやんっていう場面があるかもしれないんですけど、その時はイグニスを解除してたりで、相手にハインがいたりね、する可能性もね出てきましたね。なんであれはバグではなくて、おそらくね仕様やと思います。ストライカーが出てから血脈発動するまでは、味方ターンっていう認識にならないと思うので、まあ、その辺を考慮しながら、パーティーを組んでいくのがいいんじゃないでしょうか。はい、って感じで今回はこの辺りで終わります。でまた前ね戦いも見ていきます。女子パの方とか戦ってないんで、まあ、女子パの方とか、あとアンヘル入りに対してはどうなのっていうねとこも気になると思うので、まあ、それもね、戦いの方も見ていこうと思います。では今回はこんな感じで終わります。ご視聴ありがとうございました。